暑いですね。ですね、最近始めたことがあって、ライブの時に、ここ何度か数回つけまつげをつけてるんですけど、今日かなり危険な状態でですねありがとうございますもし取れてた時は教えてください。片方顔変わりますけど頑張りますじゃあここでうちの滑り知らずのカムから。はい、会場の皆さんこんばんは。お待たせしました。こんなたくさん残ってくれるとは思わなかったです。はい、ありがとうございます。ですね、本当忙しいのに、衆院選の途中経過も気になるでしょうし、ザ・漫才の優勝も誰か気になるだろうしってところに、もうしばらくお付き合いください。僕個人的に気になってることが、さっき連絡があって、うちの次男坊がサッカーの試合で宮崎に行ってるんですけど、見事優勝して帰ってきました。その子供の話をするようなバンドじゃなかったのにねはい、じゃあちょっと時間ないんで次の曲にいっちゃいます、はい。ガキの頃描いた夢も今ではもう
今日ですね、皆さん今日、四季フェストボル15来ていただきましてありがとうございます。ですね、まあ本当ここにいるみんな仲間なんですけど、うるさいですよ。ですね、みんな仲間なんですけど、今日ですね、そうですね、一人誕生日の方がいます。さっき練習してね。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. 誰？Happy birthday to you. ありがとうわ。ありがとうわ。ありがとうわ。去年ですね、私は 2days をしまして、去年アレックス・ナインス・シンフォニーというバンドがちょうどございまして、ちょうどここで 2days 土曜日がアレックス、それ1年前の今日もルイージこれでやってるんですけど、そのちょうどね1日前だから先週のねちょうど誕生日の日やったりね、たち、お祝いをしまして、寄宿も1年経ってですね、アレックス・ナインシンフォニーはなくなりましたが、残念ですが誕生日をお迎えということで、あと一度盛大な拍手をよろしくお願いします。今日ですね、四季フェスト15ですね、いろいろ意味合いを含めまして、一番最初のバンドはですね、ドラムがですね、前144マグナムドレイというバンドをやってまして、1回やりまして、妙にここに変な踊り子がいたんですけど、うちのマミの初ステージだったんです。その時ですね初ステージだったんです。その時のドラムが今日一番最初なんですね。で2番目のミスターバグは岸熊のベースのタラちゃんが、僕は前ボルガニックアッシュというバンド、このタクとウライとあと一人いるんですけど、一緒にやってまして、一緒にやってた今すごいつかみどころがなかったんですけど、すみませんね。ですね、でですね、その次に出ました、69最高なんですけど、やっぱですね、本当最高とここで対バンするのは何年ぶりっけ？8年ぶりぐらいだよね。8年、僕はコックスターっていうなんかモトリークルーのコピーバンドをやってまして、その時に一緒によく対バンをやっててですね、懐かしい面々で、それこそそのですね、69最高で歌ってた人が144マグナムドライのボーカルでやっててですね、まさか彼もですね、踊り子が歌を歌うなんてこんな踊りをしてたんですけどね。その次のセカンドハンドストアーズですね。あのバンド飲みに行ってですね、僕の知り合いがやってる大ちゃんがねやってるイストというお店がありまして、そこでライブをやってまして、そこにお酒飲みにやってたですね、彼と彼女を見に行きまして、すごいもう終わった時には記憶がなかったですので周りに飲みすぎてですね、気持ちがいい酒だったんですよ。じゃあ一回ちょっと対バンがしたいなということでぜひ出ていただきまして、面白いね、自分がちょっと好きなものですから、で次が何でしたっけ、冗談です。敵ですね、つい最近、ボーカルが変わりまして、僕の知り合いがギターを弾いてたんですよこの静けさはたまらない。ジャットという人がいまして、ジャットを走って、岸君はですね、世紀末ネタでなんなんですけど、来週の月曜日ですね、大橋隆さんが
世紀末のコピーバンドをやりまして、一応その前座ということで福岡でライブをやっていきます。とりあえずリアルジェル大橋じゃなくて大橋隆ですね。で的な話に戻りますけど、あのバンドですね、ボーカルが僕の先輩なんですよ。ああ見えてですね、先輩でですね、あんなことする人じゃなかったんですけどね、昔はね本当ですね、頑張っていらっしゃいます。本当に何が言いたかったかというと、本当に自分が見たいバンドですね、今日は集まっていただきまして、本当に対バンの皆様もここから高いところから申し訳ないですが、あれうるさいありがとうございます。今日はありがとうございます。今いいとこ喋ってたんだからあはじゃねえかじゃあすいません、疲れもそろそろ取れたところでですね、次の曲を聴きたいと思います。次、哲が書き下ろしの新曲でスタンダードうるさいなもう大丈夫です。はい、新曲です。よろしくお願いします。
今日はですね、私がどうしても一言言いたいことがあってですね、もう年末で今日がルイジ鹿児島では、今年最後のライブになるんですけれども、この日にですね、今年の最初に私事なんですが、くも膜下出血という病気をしまして、初めですね、倒れた時にはメンバーも2年ぐらいはライブができないだろうと、親もですね、うちに帰った時には介護用の布団が買ってあったというですね、結構な状態だったんですけれども、いいですかね、今日は出頭医の先生が来てくださって、この先生に命を助けていただき、手術の時から、回復まで、見守ってくれたというか、そばにいてくれた家族とメンバー、それとライブに足を運んでくださって、今年最後のライブも一緒にいらっしゃる皆様に本当にお礼を言いたいと思います。ありがとうございました。すっかり復活しましたので、来年からも頑張っていきます。で、来年は、1月26日最初のライブをします。ちゃんと元気に年を越して、皆さんも健康には気をつけてください。1月26日、ここスピードキングでシッキーフェストボル16をします。このうちのこっちとこっちの一番端っこ2人がありがとうございます。2人が所属しているクロニカというバンドさんがですね、ラストライブでルイージはトップバッターを務めさせていただきます。最初から最後まで楽しめると思いますので、またお時間のある方は1月26日よろしくお願いします。それではありがとうの意味を込めて歌いたいと思います。この曲は最初にルイージが作った曲で、鉄が作ったんですけど、歌詞は私が書いて、内容は平凡が一番素晴らしいという内容です。じゃあ聴いてください。ミセス・ターバンシェル。